だそうで、ほとんどの人が超も知らん、誰みたいな、誰このじじいみたいな感じで、俺より年下だったみたいなね感じで、ほとんどの人がその1年経ってないの、まだ会ってから。それがすごいってことは、じゃあ今から来年の7月どうなるの、どうなるの。それはこれをするだけ、これをするだけ、1年間これしてみて、すんごいことが起きるから。でも早くこれになりたいという人がいるわけ。ゆっくりの人もいるし、早くこれになりたい人、ゆっくりこれになりたい人っていうのは、簡単なコツがあって、ここに早くゆっくり、早く使って早く教えて早く手伝ってもらった、早くこれになるから。でゆっくり使う、ゆっくり教える、ゆっくり手伝ってもらうと、ゆっくりこれになるから。でちょっと使うとちょっと成功するから、たくさん使うとたくさん成功するから、これだけなわけ。だからみんな平等なことは実はあって、時間平等だよ。365日だよね。380日の人いる、みんな365だよね。ウルード氏が366だけど、だいたい基本は365日だね。で24時間じゃない人いる、1日 24.5 時間の人いたらすごいね。みんな24時間、1週間は何日だよね、当たり前だよね。俺はね、月火水木木、木2つないな、だいたい7日しかない。そう考えたら時間は平等、その中で365日使う、教える、手伝ってもらうを365日やる人と、300日やる人、100日やる人、1年間で3日だけやる人、1年間で12回、1ヶ月に1回だけやる人、それは成績が違うって分かる。ゴルフやる人は、ゴルフ歴何年ですか？30年ですよ。ホール、グランドには3回行きました。10年に1回しか行ってない。で、ゴルフやってますか？はい、まだ3年ですって。毎月5回ずつ行ってます。そっちの方が上手だよね。アメも一緒だけど、アメは俺は30年やってるけど、さっきのこの人は14年しかやってないわけ。だけど、この人は毎日毎日これをしたからこれが。いう感じ。だから今日初めて来た人、もう長くやってる人、過去のことは関係ないから、今日からこれを毎日するかどうかによって1年後が変わるから。でさっき言った通り、東京オリンピックの2020年、すんごいことが起きるから、それまでに自分がどの顔になってるか、どの顔になってるかっていうのは重要で、東京の人は電車乗るのが多いんでしょ。これは大阪で電車乗らないから、東京来たらすごい楽しみなわけ。うわ、押されたとかね、すごいな、こんなこと毎日起こってるつもりなんだけども、顔の種類がいっぱいいて、電車の中でね、朝方だから多分ね、こんな顔の人が多いよ。でね、なんで怒ってるか分かんないけど、こんな顔の人もいるよね。あとね、何が悲しいか分かんないけど、こんな顔の人もいるよね。こんな顔の人もいたわ。俺はこれの顔の方がいいかな。だから東京オリンピック2020年の7月8月、それの準備のためにいろんな国から、それこそ100カ国以上から、いろんな外国人が日本に来るから、東京電車も無理よ、ホテルもないよ、食べ物レストランも無理よ。それが準備で、早い国は半年前から来るから、来年の今頃4月5月から外国の、みんなも外国人だ、外国人だって見たことない、黒人から何からいっぱいが来るから、で景気がすごいいいから、終わるからガラッガラだから、仕事がなくなる人がいっぱいいるから、潰れる会社、民泊やってる人大変だよ、株とかそういう投資やってる人大変なことになるから、不動産持ってる人は東京オリンピックのちょっと前ぐらいに売るのがおすすめかな。終わったらもう無理だね。どこの国でも必ず、アメリカのアトランタオリンピックとか、中国北京オリンピック、この間ブラジルのリオオリンピック、オリンピックが終わったら必ず国が不景気になるわけ。今ブラジル